どうも、今回山地線です。京阪枚方市駅に来ております。今回はですね、ポイント対決第3弾としてですね、京阪電車でやりたいと思います。いやー、京阪電車ってね、ちょっと難しいかもしれませんが、頑張ってやっていきたいと思います。今回はね、ポイント特例というのをね、説明できたらなと思っております。じゃあね、説明をしていきたいと思います。はい、ということでね、ポイントをね、説明していきたいと思います。はい、ご覧の通りになっています。1000系は2ポイント、2200も2ポイント、2400は2ポイント、2600は4ポイント、30番台が3ポイント、3000系が3ポイント、5000系も3ポイント、6000系が2ポイント、7000系が3ポイント、7200系が4ポイント、8000系が2ポイント、9000系が3ポイント、本線用の1万が5ポイント、支線用の1万が3ポイント、13000系の本線用、支線用どっちも2ポイント、600型が2ポイント、700型が3ポイントで、800系が2ポイントです。今回はね、特例があります。特例、今回も1回限りとなりますが、2200ね、抵抗者おるんやな。それは知らなかったけど、抵抗者5ポイント。で、5000系ね、ゾロ目5555が10ポイントで、これですね、6014、7004、これなんかあんの？これもいたんじ。これもいたんじ。どういうこと？6000の顔してる。こいつら交換した感じ？交換した。そういうことか。まあ、そういうことです。はい。で、プレミアム感、多分乗らないです。はい。で、8両は10ポイント。まあ、9000系8両1本しかなかったはず。で、暫定8両、13000の唯一の編成ですね。これずれてない。ずれてるな。まあいいや。で、600型。これはですね、琵琶湖号の復刻塗装のやつですね。が来たら10ポイントです。今回もちょっと相変わらずの説明ですけど、まあ今回ね、まあやったらわかるんで、はい。ここからその風にやっていきます。はい、ということでね、対決していきたいと思います。2200系かな ?2200 系に乗ります。8004F が来ました。何があるんだって。この編成は8000系で一番新しいフルカラー編成です。枚方市発車です。はい、ということでね、2200のね、抵抗制御車ということで、2+7 で、ポイント早速獲得ですよね。7ポイントです。はい、クズハですね。クズハでね、確定に乗り換えます。はい、ということで、各駅停車に乗り換えるより、特急に乗った法律がいいので、これで3条まで出たいと思います。はい、じゃあ乗ります。クズハを発車します。京新線に乗りに行くので3条まで行きます。はい、ということで、3000系になりました。8000系とは違ってですね、2ハンドルです。はい、ということでね、いいものを見つけた。ワンマン運転。これね、確か7連に5連にできるので、そのね、ワンマン対応として、ワンマン用のマイクがあります。これは初めて知りました。さすが3000系、有能ですね。来年からプレミアム感も組み込まれるので、すごい3000系も、すごいな、3000系ってそこまでめっちゃすごいな。はい、岩清水の8番を通過して、木津川、大和川を越える、鉄橋に差し掛かりました。いや、ここの鉄橋ね、割と好きなんで、いやー、ここ、いいですよね。本当大好きです。前にクズハまで乗った急行が優勢で速度が遅いです。淀の大きい車庫が見えてくると、淀を通過です。ということで、淀駅を通過します。はい、先乗ってきたね、急行の東行き止まりがね、今いています。はい、前にね、急行がいなくなったので、ここからはスムーズに運転ができます。七味稲荷かな200ぐらい。奈良線のね、並走する区間に入ってきました。いやー、ここは相変わらずね、並走するっていうあれが全然ないんで、動画にすることもないと思うんですが、今200号ったんで、今回はいいとします。はい。さあ、ここからね、地下に入るので、ブラインドを下ろします。3条に着きました。ここからはね、地下鉄東西線、京新線に乗りまして、琵琶湖浜松まで行きたいと思います。地下鉄の方にやってきました。よく考えると変な話ですよね。坂本比叡山口から奈良まで改札1個で行けるってことがね、いやーすごいよね。あとね、4分したら、京新線の電車来るんで、ちょっと急ぎたいと思います。ちなみに地下鉄50系ですが、今回それ含まれないんで、なしということになります。
あれね、4両の琵琶湖浜松39分やばいからな、今35分しかない。こっち降りると。いやー、とりあえず乗りに行きます。残念ながらね、800系のね、キュート層が今月で終わってしまいましたが、まあ、寂しい気がしますがね、もう、取っているので、文句はないです。はい、じゃあね、800系に乗ってですね、終点まで出たいと思います。新塗装以外ね、ないんですけど、この新塗装で、琵琶湖浜松まで乗りたいと思います。はい、じゃあね、乗っていきましょう。地下から地上へ上がります。JR 琵琶湖線と交差して、ということで、篠宮です。おー、トップナンバーとラストナンバーが並んでます。いやー、あ、すごいな。傾いた駅を発車。勾配を登っていきます。上社会町を発車しました。ということでね、ここからは京王軌道区間に入ります。乗るかな。です琵琶湖浜松駅に着いてから乗りたいと思います。ということで、琵琶湖浜松駅に着きました。ここからは、確かね、この駅同時に坂本方面と石山方面に、来るダイヤになってたはずなので、それを見てね、判断したいと思います。来たのは600系ですね。あっちもね、今信号待ちで止まっているのが600系なので、どうしようかな。じゃあこれでね、近江神宮まで行きたいと思います。これあれやん、車内見にくいやつ。いや、これ乗ります。これに乗ってですね、とりあえず近江神宮まで乗りたいと思います。大津峡を発車します。次はね、前に見えてる近江神宮前です。ここでね、一回降りようと思ったんですけど、大津峡から、市役所の間ですれ違うダイヤになっているのを忘れてたので、とりあえず通り過ぎて、どういうのが動いているのか、どういうのが止まっているのかっていうのをね、把握だけしてね、次の南市街まで乗りたいと思います。はい、ダイヤ的にはね、隣の南市街駅がいいということが分かったので、とりあえず隣の南市街まで乗りたいと思います。ということで南市街駅に着きました。じゃあね、あっちからまた、坂本方面のね電車来るんで乗っていけたらなと思います。マジで琵琶湖号や。マジか。とりあえず京阪ゼゼまで乗ります。再び錦織車庫。ちなみに手前に止まっていた800系の旧塗装編成はこの勝負をした数日後に新塗装になりました。珍しく京阪の車内から117系を望めました。京阪ゼゼに到着、浜大津まで戻ります。新幹線おー、V5 が V よ。なった。600型のトップナンバー。トップナンバーに乗ってですね、琵琶湖浜松まで出たいと思います。結構空いてるね。ゼゼを発車しました。琵琶湖線の普通電車と、並走します。あれは2000番台ですね。はい。琵琶湖浜松駅に戻ってきました。ここからまず三条まで出て、本線に戻りたいと思います。今来た渦政天神川駅に乗ってですね、三条京阪まで行きたいと思います。This train is bound for Uzumasa Tenjingawa. はい、ということで琵琶湖浜松を発車します。この電車は渦政天神川行きです。京阪線はやっぱね、この路線はね、いつ乗っても飽きないですね。やっぱね、本線より大津線ゲートの方がなんかちょっと面白いなっていうのがありますけどね。やっぱこのね、急カーブあり、登山あり、路面あり、地下鉄ありというね、もう何でもありのこの1億、2億の電車ですけど、やっぱいつでも乗ってられるわ。いやー、もっと乗ってたいけど、今日は勝負やから仕方ない。まあもうね、大津線来たら実質、もうこの1800円のね、チケット、元取れたとしても同然なのかもしれないです。はい、じゃあね、三条まで、カットしたいと思います。
ということで、三条京阪に着きました。はい、ということで、ここから、もう本線に乗り換えたいと思います。はい、じゃあ行きましょう。ということで、ホームの方に降りていきました。何これ？3000の階層がおんねんけど、何これ？はい、じゃあ今来たね、3000系に乗ってですね、隣の丹波橋まで行きたいと思います。来てパチパチ言わせながら入ってきた。三条発車です。3000系に乗ったわけですが、ここからはどうしようかな。これはね、祇園市場ですね。丹波橋のね、連絡する電車がね、何かっていうのを、把握したいと思います。七条を発車します。予定を変更して中所島へ行きます。中所島駅に着きました。ここからですね、宇治線に乗り換えたいと思います。桃山南口ぐらいまで行ったらいいと思うので、そこまで行きたいと思います。扉を閉めて中所島を発車します。はい、ということで、桃山南口に着きました。じゃあね、反対側の電車に乗り換えたいと思います。はい、ということでね、ラッキーなことに1万系来ました。中所島まで乗ってですね、特急に乗り換えたいと思います。はい、じゃあ乗りましょう。中所島に着きました。ここからはですね、特急に乗り換えて、葛葉まで出たいと思います。はい、今来たね、8000系に乗って、葛葉で接続する電車、もしくは枚方市で接続する電車を見てですね、判断したいと思います。はい、とりあえず特急に乗って、枚方市を目指したいと思います。枚方市の接続はないんかな？枚方市の接続は確かなかったはず。とりあえず葛葉まで行きたいと思います。ということで、枚方市まで、乗りたいと思います。はい、ということで、枚方市です。これに乗って、寝屋川市ぐらいまで行ってですね、寝屋川市からはね、葛葉で連絡してた準急に乗りたいと思います。いやいや、こんな強運あるかな。ここ思ったら8輪や。それは笑えるわ。いやいや、まさかの8両編成とは思ってなかったから、これはラッキーですわ。はい、ということで、茅島に着きました。ここまで行くとね、京橋まで出るとね、戻るのがめんどくさくなってしまうんで、この駅の茅島で降りることにしました。すごいの来た。1万円。あれ乗り換えよう。間に合った。じゃあこれに乗りましょう。乗る駅は決めてないですけど。はい、これ乗ります。ということで、枚方市に着きました。このね、次51分の特急に乗って、もう一回この電車に乗りたいと思います。ポイントはね、獲得できるので、別に、1個の手法としてやります。はい、ということで、次の特急に乗りたいと思います。はい、ということでね、この特急に乗って、隣の葛葉まで行って、また1万系を乗りたいと思います。はい、ということで、葛葉に着きました。これに乗ってですね、中所島まで出たいと思います。葛葉発車です。中所島まで乗ります。はい、ということでね、もう10時から始めてね、ちょっと4時間ちょっとぐらい経つんですけど、難しすぎてですね、まだね、64ポイントしか溜まってない。いやー、やばいなー。これ、なんか負けたくさいですね。いや、これなんか、100は行きたいな、でもせめてな。あと3時間あるんで、頑張っていきましょう。はい、ということで、中所島に着きました。ここからはね、また大阪方面に戻って、とりあえず大阪方面、葛葉まで行きたいと思います。はい、ということで、8000系に乗って、葛葉まで行きたいと思います。
メロディーをお聴きください。はい、じゃあ、葛葉まで乗ります。はい、ということで、葛葉に着きました。ここからはね、9000系に乗り換えて、隣の、隣というかな、枚方市まで乗ります。はい、ということで、枚方市に着きました。ここからまた、葛葉駅まで、あの電車に乗りたいと思います。はい、ということで、この3000系に乗って、次のね、葛葉駅まで行きたいと思います。ということで、葛葉に戻ってきました。これに乗って岩清水八幡宮まで乗りたいと思います。はい、ということで岩清水八幡宮に着きました。ここからはね、また大阪方面に引き返したいと思います。この2200系で葛葉まで行きます。ということで、この2200かなに乗って、隣の葛葉駅まで行きたいと思います。今来たね、8000系に乗って、隣の、葛葉ちゃうわ、枚方市まで乗りたいと思います。はい、ということで、1番3000系、また8連列に乗りたいと思います。はい、ということで、高善寺に着きました。ここからですね、向かいの、枚方方面の準急に乗っていきたいと思います。はい、できた。1万系に乗ります。はい、枚方まで行きます。いや、すげえな。仕切りや。ということで、枚方に着きました。7200円。乗ろ。あれは乗ろ。はい、さっきのようにね、高輪ぐらいまで行きます。で、これ7000系でした。ということで、高輪に着きました。準急に乗りましょう。はい、ということで、この9000系に乗ってですね、9000系に乗ってですね、とりあえず枚方まで戻ろうかな。枚方まで戻ります。3000系に追い抜かれます。ということで、高善寺で乗りました。9000系、まあいや、とりあえずまたあっちのね、電車が何なのかっていうのをね、探っていきたいと思います。あとね、これね。わかるぞ。この電車は2600系ですね。はい、じゃあ、今度行きましょう。今度は8000系に追い抜かれます。とりあえず、隣の寝屋川か茅島まで乗ります。はい、ということで、寝屋川に着きました。やばい、もう電車来るんで、ちょっと急ぎます。はい、この電車は何系やろ。点数表見て、ちょっと車内で確認します。はい、ということで、高輪でまた電車に抜かれます。あっちに乗りたいな。そんなこと言わずにね、そんな僕の言い分を聞いてくれずに京阪特急はね、堂々と高輪駅を通過していくんです。ということで、また高善寺に降り立ちました。さあ、これでね、これが京都出るのか吉と出るのかっていうのはちょっと分かりませんが、ここでね、多分あっち来んのかな、電車。多分来るはずやねん。来るか？いや、来んのかな？来たんか。来たか、これ。やばい。あれ乗ろう。これはね、また法隆に戻るわけですわ。これな、とりあえず5点獲得です。あっちにね、県警がいるんで、もうあれ乗って今回枚方まで出ます。高善寺とかで降りないです。この区間、枚方高善寺さんにこれでポイント稼ぎしてるんで、なんとか勝てる見込みはないんですけど、ちょっとまだ通過しないんで、準急に乗って、とりあえずですね、枚方まで出ます。はい、ということで有言実行通りに、戻ってきました。枚方市駅に、ここからですね、次の特急に乗ろうかなと思ったんですけど、あれね、快速急行あるじゃないですか。ちょっとあれ乗りたいなと思ったんで、6000かしか来ないと思うけど、あれに乗りたいと思います。このね、急行に乗ります。
で急行に乗って郡園まで出ます。で郡園から、あっちに行った、快速急行に乗って、枚方市まで戻ってきたいと思います。急に乗りたかったんですが、まあちょっと時刻表調べたら厳しいというものがね、2個3個出てきたんで、もうここからはね、乗れるやつに乗ってた方がいいと思うようになります。まああと30分しかないですね。ということで、7000系に乗ってきました。じゃあ次のね、また高善寺まで行って、ポイント稼ぎだけして、また戻ってきたいと思います。いやー、ちょっとな、フラッと立てたくないんで、いやー、でもちょっと乗り換えが無理やわ。扉を閉めます。あ、ご注意ください。なるほどな。じゃあ次の公園で降りて、後ろの電車乗ろうか。枚方公園に着きました。さあ、ここからね、いよいよ賭けが始まります。次の電車が何かによってもうほぼ運命決まるようなもんなんで、次の電車ね期待したいと思います。はい、ということで、2600系ですね。これに乗って、隣の枚方市まで一般に乗りたいと思います。はい、ということで、まあ僕は枚方市に来たんですが、そのね、51分の特急があるんですよ。これに乗って、葛葉まで行って、葛葉まで折り返したらこれちょっと微妙やねんけどできるんかなと思います。じゃあこれ乗ります。この賭けか勝負を左右した。もう乗るここからはお察しでご覧ください。もうしゃあない。これはもう2マイナス2、4に聞いてくれ。とりあえず乗ります。終わった。終わった。8分遅刻で終わった。マイナス16。もうゲート、もうすげえか。なんで10分かやろ。時に出過ぎた。はい、枚方市までカットします。いやわ。高善寺といられない。やらかした。いや、時刻表8分で書いてあるけど到着が6分やから、まあ10何点とかっていうのはマイナスまあギリな乗れる。まあ結局マイナスやけど、いやガチの方でやらかしたな。いやかけた俺が悪かった。5番5番線から走る。4番じゃない。じゃあ5番からやってんなこと言ってらんねえから早く行こうぜ。さいいか、遅れたことにはもう、かなり申し訳ないと思う。なしにしてほしかったけどルールやからしゃあない。出待ち上がり行きが7秒で到着します。黄色または緑の標識、もう絶対負けた。番印の2番からないでそんな。いや無理もう負けた。じゃあこれもしペナルティがなかったらどう？なかったら、もう勝ちね。いや、無理なんだけど。特急が先に到着します。マイナス12やな。そうです。いやもうあがもう死んだ。ガチで終わった。どう3回目にして、3回目はもう京阪はもう結構知り尽くしてるからもう1番線のある程度は自信はあると思うよ。出待ち上がり行きです。参加してしまって初めてなんですけど、楽しかったです。はい、よかった。それは楽しみだね。よかった。ポイント行くか。ポイント行こうか。絶対あいんやわ俺。書いてる。ポイントはまあでもいいよ。はい、僕の点数ははいこれですね。いやー12マイナスなければね、なってた。ワンチャンここから誤差出てくるかもしれへんけど、また誤差が出てきたら訂正入れますんで、その辺は、ご了承ください。ちょっと書いていけるかな。ピックアップしましょう。はい3人の結果はいしてください。よし、はい行くよ行きますよ。はい、いやー
いや、あれがなかったら俺1位やんけ。いや、僅差ですね、結構。いやー、ちょっとな、これ105やん。これ遅刻してなかったら。そう、俺、ダントツ1位。いや、惜しい。惜しいですね。めっちゃもったいないことした。で、112、115。いや、多分同点やわ。特急乗ってるから。同点か。うん。ってことは、ってことちゃう。俺2位やったと思う、多分。 2位か。いやー、でも。もったいねえ。もったいねえ。ガチもったいない。遅刻してた割には結構通ってたよな、やっぱ。やっぱ枚方とクズはねやろ。宮川とかあの辺いっぱいやってたからやで。多分遠出しては。いやー、あれなかったら勝ててたのに。ちなみに特例はどうやった？特例は消したやつあんねんけど、まあまずこれ乗ったわけ。これはまあ全員で乗乗ってってたよね。まあもうプレミアムかなんか金ないから乗ってなくて、これだけやね。これ2つやね。この暫定8度とかの琵琶湖号僕乗った。俺も乗ってたから一応。だからもうちょっとなー2位やったと思うねん。なんかいやー、京阪はもう外野さえ分かればある程度。いやー、流したわ。準備があればな、完璧やったのにな。まあ準備乗って多分間に合ってなかったけど、そういう甘くはないんですよ、勝負の世界って。よかった。でも枚方市であれ終わっててよかったのにな。ガチもったいないことしたわ。よくなったら欲張っちゃダメです。そういうことあります。はい、ちょっと罰ゲームしてで解散しましょう。今回も悔しながら大阪東1000人に勝つことはできずでした。しかし第3弾となるポイント対決を京阪電鉄でやってきましたが、今回も存分に楽しめました。今後もポイント対決をやってまいりますのでお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。